生き物たくさんこうチャンネル。今回は前回に引き続き森アオガールちゃんを探します。前回は森アオガールの卵を発見したり、たくさんのカエルを発見しましたが、森アオガールは見つかりませんでした。今回は別のポイントでも絶対に森アオガールを見つけたいと思います。お、なんか動いてる。日本トカゲですよ。捕まえました。小さいんでまだ子供かな。めっちゃくっちゃかわいいな。日本トカゲは茶色いイメージですが、子供の時は体が黒くて尻尾は青いんです。ここにも今度は大人の日本トカゲですよ。早速カエルを見つけました。茶色い模様のアマガエルです。さあ、カエルがいそうな池に着きました。お、これは森アオガエルの卵の残骸です。見てください。この木の上からたくさんの赤ちゃんが池の中に落ちていったんですよ。よーく見るとおたまじゃくしめっちゃいるじゃん。しかもこの池の至るところに卵の残骸が。これは間違いなく大人の森アオいるよ。お、カエル泳いでる。トノサマガエルですね。はい、捕まえた。おっとっと、でも大丈夫、素手でゲット。見てください。このカエルはどうかな？岩の隙間に入ったか。お、いたいた。よし！またまた。違うかな。とりあえず捕まえてみましょう。取れた。どうですかね。うーん、森アオガエルにしては小さいような。色や形はよく似てるけど、これは日本アマガエルですね。森アオはアマガエルみたいに目の前後に黒い線がないし、目が赤いのが特徴なんです。ちなみにシュレーデルアオガエルもよく似てます。バカでかい殿様取れたよ。これは今日一番の大きさだね。そして
よく見ると目が赤いですね。体の色はすごく綺麗な緑色です。では捕まえてみましょうか。めちゃくちゃすっきり。それにしてもおとなしい。かわいいですね。裏側を見てみましょう。お腹は真っ白なんですね。2日間にわたる大捜索の結果、ついに森オガールを発見することができました。アマガールのように簡単には出会えないから、出会えるとめちゃくちゃ嬉しいですね。皆さん